まあ、最近や、まあ、2年経ってね、やっと YouTube に慣れ始めてきまし待て待た。て待て。ああ、やばいか。4年目だ。どうも、メイフェイズのリターです。どうも、ウェイフェイズのハムです。今回、普通に始まるバカさ。まっいやー。犬飼いてー、犬が飼いてーよ。俺も、犬前から飼いたいと思ってたんだよね。いや、まだお前飼ってるじゃん、あのブサイクな犬。おい、やめろよ。というわけで、はい、俺ずっと犬が飼いたくて、うん、買ってきました、なんと。はい、じゃあ、これ、雑これ、これ、もうみんな知ってるよね。もう説明しなくていいよね。これ、番犬ガオガオ。これを、あまりにも雑。もういろんな YouTuber やりすぎじゃん。うん、いやでもやりたいんだよ。うん、俺、これも買ったんだよね。ローションを買ったわけよ。これ、番犬ガオガオってさ、ここの中にある骨を音を立てずに、このワンコに気づかれないように撮るゲームじゃん。うん、言うてこれね、やっぱり子供向けのおもちゃだから、すげえ簡単なの。さっきさ、俺らやったけどさ、簡単に撮れたじゃん。バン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 。バーンってやってもね。そう、バーンってやっても。そう、バーンってやってもね。そう、バーンだから、もうこの番犬ガオガオの難易度グーンと上げちゃおうと。なるほど。ここの餌、まあ、ここから骨を取るわけじゃん。この餌のところにローションぶっかけて、ぬめぬめの状態にしちゃえば、取りづらいじゃねえかよ。俺は天才かよ。まあそういうルールなんだけど、どうこれ。これ動画になるから。とりあえずやってみるか。とりあえず、やっていきましょう、ショータイム。なんでめっちゃ鳴らしてたの。番犬ガオガオ in ローション。拍手ダーン。え、カタカンツ全貌打球。それわかんないわかんない、わかんない、わかんないすぎ。嘘。番犬ガオガオのルール、みんなわかると思うけど一応説明します。はい、ここに様々な骨の絵が書いてあります。まあ餌だね、このワンコちゃんの。それをまあシャッフルして一人一人引いてって、例えばこれ黄色1本って書いてあるんだけど、それが出たらこの中から黄色の骨を1本取ればいいと。出たカードをどんどん取っていこうっていう、そういうルールですね。はい、ただその中にローション入れて取りづらくなるから難しいよ、単純に難易度が上がるよ、検索したけど誰もこのルールでやってなかったよ、噛みすぎじゃない。ってことでやっていきましょうかね。じゃあローション入れてきまーす。これあっ、言ってみろ言ってみろ、ほらこれが気持ちいいんだろうお前。おーい、これが気持ちいいんだろう。顔。これみんな伝わるかわかんないけど、もうめちゃめちゃネチョネチョだから。スイッチオン。じゃあまず俺から、俺のターン取ろう。黄色一本。まあ最初はね。うん。何今の。じゃあティッシュに置いていこう、汚れるから。次いきます。次ハム。青一本。青一本、はい青取って。すんごい糸引いちゃってんじゃん。ドロー。パス。え、こんなのいらねえ。俺にパスなんて文字はねえんだよ。赤3本。え、待って、これめちゃめちゃむずくない？もう一戦いこう。じゃあハムから。黄色3本。あ、ちょろいよ。待て待て待て。これローションのせいでショートしてる多分。今のじゃあ蹴りをつけろ。え、完全にローションのせいだ。美味しいかな。食べて。